正直この問題に正解はないんじゃないかって思うんだ。それに真冬と真冬の家族のことだから僕たちが口出しできる問題じゃないってことも。うん。その上で二人で考えてみたんだけど、本当なら奏が言うような形が一番だとは思うんだ。お互いに自分の気持ちとちゃんと向き合って家族一緒にいられたならって。もし傷つけ合ってもちゃんと話し合って前に進めるならそれが一番いいって思うの。でも今じゃなきゃダメなのかなって。どういうこと？私たちは話しか聞いてないけど、真冬の様子を見てるとお母さんと会うたびに傷ついてる気がするの。だからってわけじゃないんだけど。あのね、私たち、私と水木はの話なんだけどさ。うん。少し前水木がニーゴを離れてた時あったでしょ。あの時私ずっと考えてたの。どうして水木を引き止めなかったんだろう。せめてあの瞬間何か言えてたらって。でも今はあの時無理に話そうとしなくてよかったかもなって思うんだ。あの時の私はまだ全然気持ちが整理できてなくてさ、水木の気持ちもちゃんと考えられてなかったし、自分自身どうしたいのかも混乱してよくわからなくなってたの。そんな状態で水木のそばにいたらきっともっと傷つけてたと思うんだ。それこそ取り返しのつかないくらい。それは僕も同じでさ、あの時いろいろぐちゃぐちゃになってて、誰かの言葉を受け入れる余裕もなくなっちゃっててさ、多分何を言われてもうまく受け入れられなかったんじゃないかって思うんだ。だからなんて言うんだろう、ちゃんと向き合うのにも時間が必要だと思うんだ。二人がちゃんと心を落ち着かせて次の行動を決めるための時間が。だから距離を置くっていう選択肢もあるんじゃないかなって。もちろんずっととは言わないよ。でも今の状況を急いで何とかしようって思わなくてもいいんじゃないかって感じたんだ。時間と距離があれば自分の心を整理できるんじゃないかって思うし。もしかしたら離れてる間にお互い人間的に成長できるかもしれないしね。成長。確かに真冬のお母さんは最初に会った時とこの前会った時だと印象が違った。離れてる時間の中で心境に変化があったのかも。でも一緒にいられる方法はないのかな。二人はお互いに一緒にいたくて愛し合ってるから、二人ともそうしたいって思ってるだろうし、家
族なんだから。でもやっぱり今すぐは難しいんじゃないかな。私は真冬とは違って父親のことは嫌いだったんだけどさ、そのせいで見えてなかったものとか逆に見ないようにしてた気持ちがあったなって最近になってようやく気づけたんだ。だからやっぱり自分の考えを変えるのってすごく大変なんだって思うの。それに真冬もきっとお母さんも頑張って向き合ってるけど、向き合うたびに傷が深くなることもあるかもって思って。もしかしたら向き合うことで変わっていくこともあるのかもしれないけどね。それは僕たちにはわからないよ。ただずっと向き合い続けるって選択肢以外もあるんじゃないかなってことを伝えたかったんだ。そっか。確かにそうだ。怖いって気持ちもお母さんを大事に思う気持ちも真冬の心のすごく深い場所にあって、きっと簡単には変えられない。私は本当は家族なら一緒にいられる形で解決できればいいと思ってた。お互いに愛してるのならきっと一緒にいるのが一番幸せだって。だけどどうするのが一番いいんだろう。私は。ごめんね、こんな話しちゃって。でもこれは本当に僕たちの考えで正しいってわけじゃないと思うから。うん、分かってる。でも話してくれて助かったよ。私だけだと本当に分からなかったから。ただこれを真冬にどういう風に言えばいいのか、そもそも伝えるべきなのかどうか悩んでるの。これを真冬に伝えたら真冬の人生が変わっちゃうかもしれないし、だけど奏には伝えておこうと思って。ありがとう。私もどうするのがいいのか考えてみる。じゃあ僕たちは作業に戻るね。真冬も待ってると思うし。うん、ありがとう。それじゃあ。奏待って。気負いすぎないでね。真冬を救うために頑張ってる奏のことは尊敬してるよ。でも自分のことも大事にしてね。それだけが奏の幸せじゃないんだから。何かあったらいつでも話を聞くから。それだけ。じゃあね。いつか奏ちゃんも自分自身の人生を歩むのよ。誰にも縛られない奏ちゃんだけの人生を。私は
真冬に曲を作らなくてもよくなったら、どうするの？私と真冬はちゃんと考えなきゃ。真冬が救われるにはどうすれば一番いいのか。エナが言ったことも水木が言ったことも、それにルカが言ったこともちゃんと考えて答えを出さなきゃ。